ただ食べたくてもう待てなくて唇噛み締めて焼いてた。はい、どうも皆さんこんばんは、Kです。ということで今日の食材はこちら、タラの切り身。今日はこちらを使ってね、タラのムニエルを作っていこうと思います。このチャンネルではね、キャンプ料理とかお家で作れる簡単な料理をね、いっぱい紹介していくので、まだチャンネル登録してない方は右下の方からね、先にチャンネル登録をして料理を作る時の参考にしてください。じゃあただただ早く食べたいので早速作っていきましょう。レッツクッキング。はい、では今日はこちらのタラの切り身を使ってね、簡単で美味しいムニエルを作っていきます。まずこちらの切り身、ちょっと大きいので先にカットしていきましょう。はい、ではこちらのタラの切り身を食べやすいサイズに切っていきます。サイズ感がこのぐらいだから、どうしようかな、3等分ぐらいかな。では3等分にできましたので、こちらのバットにね移して、そしたらこちらに塩コショウを振りかけていきます。両面かけていきましょうね。こんな感じ。そしたらこちらに片栗粉、こちらも両面まぶしていきましょう。片栗粉をね、全体的にまぶしたら、軽く払って、これで準備 OK。フライパンセット。ファイヤー。火加減は弱火から中火。フライパンが軽く温まったら、こちらにバター。バターはね、多めにしときましょう。じゃあ、早速焼いていきます。バターの香りってたまんないよね。めっちゃいい香りするんだけど。じゃあこのままゆっくり焼いていきます。いや、いい感じに片面焼けてきたと思うので、反対も焼きます。うわー、よいしょ。うわー、いい色。そしたらこちらにオリーブオイル、こんな感じでタラが焼き終わりました。じゃあタラの方だけね、お皿に移しておきます。こちらのバターとオリーブオイルのソースはね、残しておいてください。はい、じゃあ付け合わせの方ね、作っていきましょう。今日はね、インゲンとトマト、こちらを使ってね、
付け合わせ作っていきます。まあ、今日は簡単にね、じゃあ半分ぐらいにしときます。これで OK。 トマトも大きめで半分に切っていきましょう。こんな感じ。そしたら先ほどの残ったソース、再度火をつけてワイヤー。じゃあまずインゲンを入れて、じっくり加熱していきましょう。はい、じゃあある程度火が通りましたので、こちらにトマト投入。トマトは軽くでいいからね。じゃあその間にレモン、ちょっと今日レモンがねなかったんで、ポッカレモンで代用します。そしたらこちらに塩コショウ軽くね、胡椒結構効かしておくとね、美味しくなると思うんでね、胡椒は強めで。はい、じゃあこんな感じで完成。盛り付けていきます。はい、ということでこちらで完成です。いやー、うまそう。いただきます。もう食べる前から香りがすごいね。あー、めっちゃよだれ出る。あー、食べよう。このバターとオリーブオイルのソースにくぐらせて、いただきます。うまい。表面がねちょっとだけカリッと仕上がっててね、でも噛むとタラの中がねふわっとした感じでね。じゃあ次はトマトを乗せて、インゲンもトマトとインゲンと一緒にいただきます。これすごい。またさっきと違ってね、トマトの甘みと酸味、インゲンのね食感も加わって、こりゃうまいわ。このソースもレモンの酸味が効いてさっぱりして食べやすいね。うん、さっぱりとしたタラのムニエルってことで、こちら氷結レモン、こちらもレモンでね、ダブルレモン、口の中がさっぱりファンタジーだね。ではでは失礼します。いただきます。ああ、爽やか。バターの芳醇な香りとレモンのすっきりさを舌にまとわせて、さらにレモンで流し込む。あー、最高。はい、ということでごちそうさまでした。いやー、美味しかった。タラの身がふわっとしててね、今日バターもいっぱい使ってね、オリーブオイルも使ったけど、
レモンのさっぱりさが味をギュッてまとめてくれる。すんごい食べやすかった。これまた作ろう。ということでご視聴ありがとうございました。今回作ったタラのムニエル、タラそんな高くないしね、安く作れて調理過程もそんなに難しくなくて簡単に作れるので、よかったら皆さん試してみてください。この動画が良かったと思う方、今度作ってみようって思ったら高評価とチャンネル登録、あとコメントもね、よかったら書いてください。さらば諸君、バイバイ。